をご覧ください。この丸い物体は何でしょう。チョコレートトリュフ。正解。まずは10ポイント。それでは第2問。この折り紙の形は何を表しているでしょう。わかった。答えはお分かり。いや違う。この香りはデザートのどら焼きだ。やったー。アームおいしい。残念。よし、答えはアンモナイトでした。お腹が空いてただけか。